リアデイルの大地にてケイナ役雪村えりのスタジオ探検パート4始まりました。前回はですね、リアデイルの大地にての創作画監督大場優子さんと一緒に原画作業をしてみたんですけれども、楽しかったですちょっと雑になっちゃいました。でもいろいろとお話を聞くことができて本当に楽しかったです。なんか影の話とか色のをね変えてね描くとかね教えていただいたので、とても雪村勉強になりました。今回もですね、どんどん学んでいきたいと思いますよ。キーちゃん、お話を伺うのはどなたですか？はい、あちらにいる方です。めちゃめちゃしてケネクの雪村えりです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。動画検査の広瀬と申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。雪村さんは動画のお仕事って、はい、どんなイメージを持ってますか？パラパラ漫画合ってます。合ってますか？すごい合ってますよ。動画の仕事っていうのは主に2つありまして、はい、クリーンナップって呼ばれる作業と中割りっていうのがあります。はい、まずクリーンナップなんですけど、こういう感じで最初原画が素材でありまして、それに、はい、作画監督の方々がこのように修正をしていただきます。はい、ですが、このままだと、画面に出すことはできないので、光を透かして絵を写し取っていきます。これを、はい、トレスをするっていうんですけど、この時にこの辺りで線がかすれているの分かりますかね？はい、なのでこれをきれいにつないで修正していく、まあ、要は清掃するようなイメージです。はい、それがクリーンナップっていう作業です。もう一つ中割りっていう作業があるんですけど、はい、ケイナが目をパチパチと瞬きをするカットでして、こうまず動かない状態のケイナの顔の部分があって、でここに目が乗ってるんですけど、原画だとこの閉じてる状態と開いた状態が原画で描かれるんですけど、はい、それだと急に閉じたり急に開いたりして見えてしまうので、はい、間の半開きの目が必要なんですね。はい、でそれを作るのが動画の仕事です。このちょっとだけ閉じた目になってまして、これを挟むとって、あ、今分かりますか？分かりますかね？あ、本当だ、すごい。こうスムーズに開いたり閉じたりして見せることができます。めちゃめちゃ上手です。ありがとうございます。これめちゃくちゃ練習しました。動画について大変なところっていうのを教えていただけてもいいですか？人参でアニメーターやると最初に作業するのが動画の作業になるんですけど、なので、もう大先輩の方々が描いてる素材が来るので、はい、もう自分がクリーンナップしたものより原画の方が綺麗だったりするんですよ。なのでそれが、でもそんなことはあってはならないのでちゃんと原画のクオリティを維持したまま動画に書き起こさなきゃいけないので、そこが大変だなと感じてます。いやすごい、はい、動画のですね、やりがいを教えてください。特に新人だった時とか、自分のこの引いた線が画面に出るんだっていうのはすごく実感というか、やりがいになりました。そうですよね。こんないいこと聞いて最後に聞くの恐縮なんですけど、はい、何でしょうか？最後にちょっと、はい、私のケイナ、あ、どうですか？漫画で原作を読んでた時に、はい、脳内再生って言いますか、ケイナの声のイメージがすごくそのまましっくり出たので、とってもぴったりだと思います。嬉しい、そう言っていただけて本当に嬉しいです。はい、じゃあ動画のことが分かったところでですね、はい、出た、はい、皆さん、広瀬さんに2つ名を授けてください。そうですよ、そうでしたね。あ、どうしようかな。なんかクリーンアップとかすごいかっこよかったしな。なんかこういう感じだから枚数を重ねるでしょ。あれだ、何でしたっけ、重ねるっていうことを英語でなんて言いましたっけ。レイヤードだ。レイヤードっていうのを入れたいんで決めました。はい、広瀬さんはですね、しなやかレイヤードです。おお、どうです？銀冠の魔女様から、はい、名前をいただけるとありがとうございます。なんかしっかり動画のことを分かってくださっている感じです。
良かったです、ありがとうございます。その言葉を聞いて一安心しましたということで、しなやかレイヤードさん、本当に、はい、貴重なお話を聞いていただきありがとうございました。こちらありがとうございました。続いては 3DCG について伺いたいと思います。ぜひご覧くださいね。